こんにちは、春日部つむぎです。オタクくんがウィザーズ様に招待されてアーリーアクセス参加中です。新セット一発目はジェスカイミッドレンジを紹介していきます。お相手ダブマリスタート。こちらはまず親の顔より見た銀行破りをキャスト。今後その価値がさらに上がりそうな気がしています。お相手フェニックスをキャスト。フェニックス型の赤タンですかね。こちらはタップ処理とドローを構えて5。ここは悩みますが、除去は使わずに次のターン3点オールで一層がいいかな。こちらは新カード、カンサスへの進行をキャスト。表面は強大中と同様の3点オールです。お相手メインで火遊び。墓地のフェニックスが誘発して1マナ払って戦場へ。この動き今後赤タンにやられると思うときついですね。こちらは3マナで飛行じゃない方の陣をキャスト。今回はちゃんと強いのでご安心を。銀行破りに登場してバトルに4点与えます。リメンダ戦場に着地。屈折エレメンタルは呪文キャスト誘発で2点バーンの能力です。お相手追加のフェニックスキャストからのアタック。こちらは2体でアタックして残り11点。対フェニックスはアタック指定後に除去しましょう。2点バーンと3点ダメージでフェニックス除去。さらに勝利の炎で2点バーンと2点ダメージ。ここエンドにドローしてるけど不要ですね。戦場両者の武法のおかげで勝ち確定です。さらに2体でアタックしてこちらの勝利です。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。これは満足キープ。お相手エラスをキャスト。白黒はトークンデッキとファイレクシアンデッキをよく見ましたね。こちらは悩んでメイン勝利の炎はやめておきます。次のターンまで待ってみましょう。お相手訓練の発表をキャスト。これは除去でいいですね。除去を構えて5。お相手1体でアタック。そして4マナ構えて5。放浪を打ったな。こちらは除去とドローを構えて5。お相手ジャダーをキャスト。ここで勝利の炎をやめておきますか。記憶の反乱でラスが引けたら一緒に流せるのでまずドローしましょう。2点受けて残り15点。エンドに記憶の反乱をキャスト。そう都合よく引けないかと思ったら引けました。右手ピカピカからの3点オールで全除去です。あとはタップ処理して5です。お相手トルバダイの進行をキャスト。リアにですね、ジャダーを戦場に戻します。こちらはズルゴとオジユダイをキャスト。4飛行速攻呪文です。前の試合からもうお分かりかと思いますが、このカーサスへの進行のカウンター4個がとても絶妙で、銀行破りやズルタイ一発で削りきれるので非常に利面を出しやすいです。お相手イニストラードへの進行をキャスト。除去が前でもズルタイを取れるカードがないようですね。お相手2体でバトルにアタックして利面に。トルバダの利面は壊れた空。全体バフとトークン生成ですね。こちらはカーサスへの進行を再びキャスト。3点オールです。一応書き消しを構えて邪悪は第2メインまで我慢しますか。ここはお相手構えて5なのでエンチャントを破壊します。多分除去がダブついてますねこれは。
こちらはズルタイを再びキャスト。攻撃対象はバトルに。カーサ数の進行に4点入ってリメイ。ズルタイの誘発はグーワをもらっておきましょう。そしてズルタイはハンドへ。お相手エンドに全軍突撃。除去多そうですね。かき消しは使わなくていいかな。お相手エラスをキャスト。今度は即除去します。こちらは3度ズルタイをキャスト。今度はお相手の顔を詰めに行きます。記憶の反乱をハンドへ。そして銀行破りをキャストしてかき消しとドローが前で5です。お相手モンドラクをキャスト。除去枯れてるのでこれは打ち消しておきますか。こちらは一生ズルタイ。これはもうズルですね。ここボタン連打してたら否認じゃなくて土地もらっちゃった。さらにグーワをキャストしてドローが前で5です。お相手スクレルブノスをキャスト。これはエンドに銀行破りで1ドロー。ここ打ち消し以外いらない状況だから2枚ルーティングが良かったですね。こちらは最後のズルタイをキャスト。2回でアタック。これは通ってお相手残り1点。記憶の反乱をハンドに入れてズルタイを戻します。お相手スクレルブノスの誘発で1点入ってこちらの勝利です。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。色出る打ち消しあり除去ありドローあり。完璧キープ。お相手グリクシスカラー。アーリーでのグリクシスは火で継ぐと爆発的得意性の20点コンボがとても流行っています。こちらのかき消しを警戒されたのかお相手ドロー5。こちらもドロー5です。こちらは記憶の反乱とかき消しを構えて5です。お相手ゼッチの収穫者をキャスト。ようやく試合が動き出しました。こちらの記憶の反乱は通って2ドロー。こちらはグーワをキャスト。これ通るってことは打ち消しないのかな。お相手エンドにのど首狙いでトークンを除去。こちらはかき消しを構えて5。お相手悩んだ末にアルケビオスへの進行をキャスト。表面はライブラリーかぼちかサイドから持ってこれるサーチですね。普通サーチなら持ってきた先を打ち消しという手もありますが、バトルが残るのでこっちを打ち消しでいいはず。きっと。こちらはドミナリアイの進行をキャスト。表面は4点ゲイン1ドローです。お相手まずゼッチの収穫者でアタック。からの死体鑑定士をキャスト。こちらのズルタイが追放されて3枚にて1ドロー。さらに追加のゼッチの収穫者。お顔が痛いので1体除去しておきますか。まずグーワが裏返り。追加のグーワをキャスト。さらに銀行破り。これでドローと打ち消し構えで5です。お相手4回とキャスト。次のターンズルタイで取れるので通しますか。カイトの0で1ドロー。そしてゼッチ起動で危機時期を取ります。スタックで銀行破りに登場しますがこれは大失敗。お相手ゼッチも1回起動で銀行破りを取ります。召喚酔いしてるのでドローできず。グーワは1枚ルッティングして。ズルタイ行きますか。PW たちは5、4飛行速攻に殴られるとすぐ死ぬという事実を忘れていますね。そして足はズルタイが PW で誘発しないことと誘発しないとハンドに戻せないという事実を忘れていました。お相手3回とキャスト。トークンを出してエンド。
除去はないようですね。こちらはバトルと顔にそれぞれアタック。ドミナリアイの進行の利面は4飛行警戒のベーシックな天使です。防衛値5点だと2回アタックが必要になることが多いので、あまり得した感じはしませんね。お相手除去がないなら仁義とも出しちゃいましょう。焼き払いと打ち消しは勘弁ですよ。お相手まずアタックから1ドロー。そして悪魔の糸をキャスト。多分オールインに近いコンボデッキだったんでしょうね。そして出てくるのは秀継とか入り、当然打ち消しです。ここでお相手からグッドゲーム。計算できないけどきっと届いてるってことだよね。よくわからないままフルパンで19点だったようでこちらの勝利です。対戦ありがとうございました。というわけでジェスカイミッドレンジでした。今回使いたかったのがこのズルごと自由体です。4飛行速攻でアタックがバトルかプレイヤーに通ったら3枚見て1枚ハンドへ。そしてアタックしたドラゴンをハンドに戻せます。これの偉いところは別にドラゴンシナジーとかなくても本人だけで完結してるところですね。クリーチャーが少ないコントロール寄りのミッドレンジにおいても相手に積極的に攻撃していけてかつアドも得られるわけです。そしてもう1枚強かったのがこのカーサスへの進行です。表面は3点オール、裏面は呪文を唱えるたびに2点バーン。このカウンター4個って本当に絶妙で、銀行破りが届くから5個とは裏返しやすさが天と地なんですね。しかも裏面の屈折エレメンタルがマジで強い。陰装でもなくクリーチャーでないでもなく、全部の呪文で誘発です。戦場に残ったら一瞬でリーサルまで届くレベルのパワーがありますね。逆にタルキールとドミナリアは5点必要なのが大きくて裏返すにはそれ用の構築がいるかなという感じ。ミッドレンジに自然に組み込めるバトルは4点と5点の差が結構響きそうだなというお話でした。ちなみにこのデッキの強さですが、アーリーではかなり強かったですね。カジュアルな環境ではありますがパワーが一段違う感じでした。デッキはまだアラが多いので今後どう調整するかですが、ズルごと自由体は間違いなく強いと信じてます。ということで以上です。いつもコメント、いいね、高評価、広告等ありがとうございます。また、チャンネル登録やフォローもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。